ぞそんな、こっから頑張ろうね。いやいや、ちょっとこっから山本さん、ちょっとぜひちょっとシュープロをぜひ語っていただきたいんです。シュープロどうでもいいよな30年前の話をなえ、でもさ、シュープロの前にあのね、どあのリクエストがあって、コッポーさんを語ってほしいって言うんだよね、山本さんに。あ、コッポーさん、うん、コッポーって何だったんだ、どういう、山本さんはなぜね、コッポーさんを押したのか、うん、とかそういうの含めてどういう付き合いだったのか、あれは何だったのか。いやいや、UWF を、うん、あの理論化するために、うん、正当化するためには、うん、やっぱり格闘技に対する考え方がやっぱりある程度こう理論的に語られる人でなければいけないんですよ、堀部先生ね。堀部先生はそれを要するにさ、まあ、コッポーの師範なので、コッポーという自分のところの道場が一番なんだけど、それを別のところに置いとって客観的に格闘技のことを語られる 人だったって俺見たわけですよ。なるほど。うん、そういう、もういろんな勉強もしてるから、はいはい、いろんな要するに村の主義読んだり、フェアミア読んだりとか、造形に詳しかったので、はいはい、それで要するにティコポー先生にあの UWF を正当化するための理論形態を、うん、あのコポーの先生に俺は託したということですよ、うん、俺だけでは言っても見ないから、格闘技のサイドから、はいはいはい、あの UWF とは何か、格闘技とは何か、うん、財とは何か、プレスとは何かということをコッポー先生、堀部先生の対談の中でその展開していって、UWF の要するにさ、確固した理論付けをしたかったわけです。なるほど。それですよ。で、コッポー先生も面白いもんで、うん、僕が行くと、要するに僕よりウィングをするわけですよ。なるほど。僕が A という質問したり、A という考えをすると、すぐにそれの反対の、うん、それを超えた意見を出そうとして、なるほど、非常に理論家としては負けず嫌いなんですよ。それが一番俺にとってすごいよかった。なるほど。完全に俺が言ったことをそんなの正体でバカで言って、はいはいはい、お前要するにさ、いや何もやったことないので否定する人多いじゃないですか、先生方は。そうじゃなし、俺のことを認めた上で、いやもう一つこういう見方がありますよと、こういう考え方がありますよと提示してくれるから、それが UWF の理論につながったんよ。なるほど。山本さんの、なんだっけ、命がけの論理っていう本があったじゃないですか。あれはコッポーさんね、堀さん、あれは結局プレスの本で、うん、要するにさ、映画シーの侍語ってるでしょ。そうそう、シーの侍語ってる、うん、あれはもう、あ、そういうね、どうでもいいことなわけですよ、関係映画出してやればいいわけですよ。なるほど、なるほど。それは要するに、あの要するに先生は、うん、なんだよさ、武道精神というか、うん、武士道というかさ、はい、それに要するに凝り固まってきてあったから、うん、男の生き方ね、うん、要するに、武士道とは死と見つけたりという考え方があって、はいはい、その武道精神が、もう要美道という武道精神に一番日本人の美意識を浸水していた人なので、その論理から要するにさ、七の侍の生き方考え方、男のさ、要するにね、あの生き方を語られたわけです。おにぎり2つ、あ、まあ、いろんな意味で、ね、ここに打つと、あの七の侍を語られるシーンがいっぱいあるわけです。それを細かくやったことによって、あの七の侍を映画ファン、あの映画評論家が語るとは違うサイズで語ったわけですよ、武士道精神で、はい、そこが要するになんかさ、七の侍の理論としても新しかったというかね。なるほど。だからあの本を一番気に入ったのは実はあの人ですよ。もう亡くなった、お前と仲良かった、俺と仲良かった亡くなった人、桃瀬さん、桃瀬さんか、桃瀬さんがあの本聞いたんよ、一番これはすごい本だと、どっこの本が出た、世の中に出たらって言ってた、お前が絶賛したんですよ。それ知らなかった。俺桃瀬さんにさ、俺の一大記を書いてくれって言われてさ、桃瀬さんの本が段ボールでボーンって家に来たことがあるんだびっくりしたよ俺。まあそういう人ですかね。そうなんだ、そっか、モスさんと七の侍について語りたかった。そうそう、あ、でもそれは分かるな、うん、モスさんが言ってるの。そうなのか。でもさ、要はさ、堀部さんっていうか、そのコッポーさんのその何、お弟子さんが誰がいるのか知らないけど、例えば石井館長だったら佐竹さんとか武蔵さんとかっているわけじゃん、名前のまああるファイターが。だから堀部先生にいたかっていうと、そこまでの選手はいなかったじゃないですか。
まあ、船木とか、そういうふうに考えるの。いや、あのね、うん、これはっきり言ったらね、うん、全てのジャンルに言えることはね、うん、後継者なんて存在しないんだよ。ああ、わかりますけど、アンドユニの後継者いないじゃないですか。確かに。ジャイアントモーマの後継者いないじゃないですか。後継者いないからバラバラになって、うん、要するに後継者いないことによってその人の門下線がバーッとさ、要するに広がっていくわけですよ。確かに。それが要するにさ、いいことなわけですよ。うん、分化していくわけ、バーッと。一、うん、人がもし後継者だったらもう一個しか生まれないわけですよ。うん、あの、その要するに流れがね、それがバーッとやつぐらいの軸ができるわけじゃないですか。ブラブラブラーッと、ね、猪木、藤浪、猪木からさ、ね、南朝鮮の坂口がわーっと来るわけで、わーっとするわけで、前田とか、そういうふうにさ、高田とか、それがいいわけ、後継者がないから生まれたわけですよ。なるほど。馬場さんともそうですよ。だからどんな要するにさ、もう全部で、要するにさ、俳優だってさ、女優だってさ、要するに経営者だって、要するに、まさか幸之助だって、本田の社長だって、全部一代限りの結物なんですよ。後継者なんかいるわけないんですよ。なるほど。だって後継者は後継者を作ろうとしないもん。そうだ。なぜかというと、作れないと思ってるから。なるほど。つまり、俺の真似はできないよというのは、要するにさ、スーパースターだから。なるほど。活人の後継者なんかいますか？いませんね。なるほど。なんだろうな、僕もあの堀部先生のお話を何回かしか聞いてないのでよくわかんないけど、なんつうの、俺ね、山本さんは全然いいと思うんだよね。たださ、谷川さんは大変だったなと思う。この話聞いてないけど、谷川さん。いや、だからコッポのことを言って、一般的な普通の格闘の人たちは否定するわけですよ。はい。要するにさ、プロレスに偏ったと、プロレスに行ったら、うん、プロレス的だという形で、ね、もうそういう形であのプロレスを否定する格闘技が山ほどいるじゃない、うん、だから格闘技サイトからすると、コッポさんはプロレスに近づいていった、接近したという形でアリューディアと考えたらいっぱいいるわけですよ。うん、ああ、だから そこを要するにさ、あのそこの問題でもあるわけですよ。うん、なるほど。でも要するにコッポ先生はマーケットも分かってるので、はい、だから他の人たちはマーケット分かってないで道場の先生だけだから、そのやっぱり楽さはあるよ。なるほど。だから谷川さん、この間ちらっと言ってたのは、その格闘で船木、まあ、パンクラスですね、パンクラスは扱いようとしたんだけど、やっぱり谷川さんとしては格闘で堀部さんのお話を聞いて、まあ面白いことを言うからそれを載せようとすると、まあ、堀部さんとその船木さんがどっかのタイミングでちょっとおかしくなった経緯があるので、ちょっとそこが谷川さんとしては格闘にパンクラスをこう押せない理由の一つでもあったって言った。それは谷川気持ちは弱いよ。あ、弱い。関係なく思ったことやればいいんだよ。そうか、うん、それはもうそこをそうさ、気にしてること自体はもう変にしちゃったりしてダメだな。そういうことか、うん、やりたいことやればいいんですよ。なるほど。問題が起きた方がいいんですよ。まあね、渦になるから。そうですね、うん、確かに炎上するから。そうそうそう、その方がいいんだよ。確かに。まあでもそれはそんなこと俺たちにしたことないもん。って言いながら、まああとは最大の理由はパンクラスを格闘で押せなかった理由はシュープロがあったからだと。まあ当たり前ですよね、シュープロ物件なんだから。そのシュープロの物件をなんで格闘で大々的にやれるかって、それはやれないよって。だったら、シュープロの物件じゃない K1 を大々的に取れるのは当たり前じゃん。そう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 そでもまあいろいろそうか。でまあまあコッポ先生の場合はさ、道場に行くじゃない。はい。あれあのいつもさ、あの川木道って整体やってるわけですよ。はい。35から。はいはいはい。で俺もあのさ、整体見てもらうわけですよ。なるほどなるほど。あのポコポコってやるさ。はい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 。あのやつだって。はいはい。であの首とか肩をカーンポコンってやられてさ、はいはい、たらなんか体の血液がものすごくさ循環良くなって、はい、顔とか肩が真っ赤になるんですよ。はい。あ、これ効くなというの。あれ1回5000円かかるんですよ、うん、ただなんですよ。で、そのコッポ整体を受けた後に話しなんていうかさ、ね、インタビューするわけじゃない。なるほど。だから俺にとって一石二鳥だよね。肩で治療してもらってるわ、血の流れが良くなるわ。でその後さ、ネタも出ちゃったら、ももさんが要するにさ、高級料理連れていくわけですよ。ステーキ屋だとかさ、鍋とかさ、要するにさ、中華料理だとか一流のとこ連れていくわけですよ。俺いつもただ食いですよ。さすが。美味しいもので、山本さんちゃんとこう、コッポさんの理屈をちゃんと書いたんですね。そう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 。いいじゃないですか、お互いウィンウィンで。そうだよ、それにあの、コッポさんが
ね、要するにビデオ出して、はいはいはい、9000本売れたりとか、あったね、あ要するになんていうのさ、あのコラケの当時が大会やって尺入ったとか、ね、そういった意味では俺はそのただのに要するに高いとやってる向こうにも要するにさ、うん、だからウィンウィンだったってことでしょ、うん、全然いいんじゃないですかねなるほどそうか、いやあの面白いと思いますということでそれはなんかリクエストがあるので、はい、ありがとうございましたはい、ショウオオタニの熱湯チューブを最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。高評価ボタン、それからチャンネル登録よろしくお願いします。それとですね LINE アット、始まってます。概要欄よりリンク先をご確認ください。さらに、オンラインサロンも始めています。熱湯塾、格闘芸術を33倍楽しむ方法。いやこれねオンラインでやるので要はネットだからネットっていう風にしたんですけど共通言語を皆さんで共有し合えればと思っています。